CSS エレメントクエリーズっていうことについて話したいと思います。メニュー自己紹介から、僕は坂巻翔太郎って言います。株式会社ピクセルグリッドでフロントエンドエンジニアとして仕事してます。基本的には、ゲコタンとしか呼ばれないので、会ったらゲコタンで声かけてください。坂巻って呼ぶ人は少ないです。宣伝です。ピクセルグリッドでは、メールマガジンを配信してます。これは有料なんですけど、月に4回配信されて、全部の記事が編集さんの構成をとっているので、すごい読みやすいと思っています。で、最近だと Flexbox の話だったりとか、HTML ファイルの HTML5.1 とかのピクチャー要素の話とか、ログ要素の話とかもそこで書いたりとかしてます。で、目次なんですけど、今日は CSS エレメントクエリとはの話とその使い方、いろいろデモを作ってみました。実際どういうことをやっているのかと、あと気をつけることと、あとこれって本当に使うのっていう話をします。で、今発表しているスライドは Twitter でハッシュタグつけて共有しておいたので、文字見にくいよとかソースコード見にくいっていう人はそちらを見ていただければと思います。ということで、CSS エレメントクエリとは、メディアクエリーズは多分ご存知だと思うんですけど、 CSS エレメントクエリーズっていうのはその要素の幅とかその要素自身の幅とか高さに応じたスタイルを適用できるようになるための、JavaScript のライブラリで IE7 以降から使えます。対応はしたくないんですけど、これ自体は別に CSS の仕様っていうわけではなくて、メディアクエリーズの仕様を見て、俺たちだったらこういうのがいいよねっていうふうにしてポリフィルとかを作った人たちがいます。で、これ自体の議論については、2年ぐらい前からいろんな人が、こういうのあったらいいよねとか、こういうふうにしたらいいんじゃねえのみたいな話を、ブログとかで書いてます。実際の使い方なんですけど、ライブラリを読み込んで、CSS を書くだけです。ライブラリを読み込むのも、GitHub から JS を2つほどダウンロードしてきて、好きな場所で、ヘッドの後ろとかボディの閉じの部分とかで読み込む、それだけです。で、実際にここが本題で、CSS を書くときに、属性セレクタで MaxWidth、チルダイコール400ピクセルとか、MinWidthチルダイコール400ピクセルとか、そういった CSS の属性セレクタを書きます。で、チルダのセレクタは、スペース区切りになっているところにマッチしたらっていう、その値があればっていうセレクタですね。で、実際のコードの例なんですけど、そのある widget1 っていうクラスがセレクターがあったときに、そいつが400ピクセル以下になったときに背景色をトマトにする、バックグラウンドカラーにするみたいな感じです。で、こいつの幅が今400ピクセルなんですけど、実際に幅を変えると色が変わる、トマトになるみたいな、さっき書いた通りです。何もないときはグレーなんだけど、400ピクセルになるとトマト色になるっていう感じのが、JS と JS を読み込んで CSS を書くだけで使えるようになります。ちょっとドラッグしづらいですけど、はい、で、次で、これは、ただのセレクターなんで、Widget2 の中のイメージ要素に対しても適用することができて、もしその Widget2 の幅が200ピクセル以下だったら画像を、幅 50% にするみたいなこともできます。これ逆かな、これ逆だ、はい、逆ですけど、要素の幅が変わったときに中の画像のビズが 50% になったりとか、そういうこともできます。じゃあ実際に、さっき冒頭でも説明したんですけど、メディアクエリーズとどう違うのかっていうのは、ビューコードが基準なのか、その要素の幅が基準なのかっていうところの違いです。メディアクエリの書き方と普通の書き方を比べるとそうなんですけど、メディアクエリで書いてしまうとどうしてもビューポートの幅が基準になるので、その要素が何ピクセルになるかをなんとなく予測したりとか、パーセントから求めたりとかしないとできないんですけど、
この CSS エレメントクエリっていうのを使うと、その要素が500ピクセル以下になった時とか以上になった時に何かしらのスタイルを当てるっていうことができるようになります。で、デモ4つぐらい作ったんですけど、要素の幅に応じてスタイルを変更する。なんかこんなリブの中にリブが2つある。で、800ピクセル以上になったら、2カラムになる。それ以外の時は縦に積まれるっていう形です。ちっちゃい時は、スマホとかで狭い画面で見た時は2段なんですけど、幅広い画面で見た時は2カラムになるっていうのが、いつもだとビューポートでやるんですけど、こいつはこのウィジット3の幅に応じて中の要素が2カラムになったりとか1カラムになったりとかっていうことができちゃいます。はい。高さも見れるんで、要素の高さに応じてスタイルを変更するということもできます。高さが変わったら背景色変えようかなっていうコードです。で、要素の幅を変えるとグレーになったりサーモンになったりチョコレートになったりします。で、この、CSS エレメントクエリーズは要素の高さとか幅が変更したときに、何か取得できるように JS の API みたいなものも用意してます。例えばなんかリブがあったときにそいつの高さとか幅が変化したっていうのを取得したいっていうときに、こんなちょっと長いんですけどこんなコードを書きます。実際やってるのはニュースタイルセンサーうんちゃらっていうところの部分だけです。これでやるとその幅が変化すると下のピクセルのところがゴリゴリ変わってるんですけど、実際に幅が変化したときにその値をどれぐらいの幅なのか高さなのかを調べたりとかができます。で、こいつで JS を読み込んだだけで使えるようになるんですけど、もし後から何かしらの要素を追加するときに注意が必要で、今読み込んでいる状態なんですけど、ここで追加された要素が特に色とか何も変化しないんですね。なんで、特になんかちゃんとドキュメントに書いてないんですけど、後から要素を追加する場合はなんか更新するメソッドを呼ばないといけないようで、更新するメソッドを呼びます。実際に、これインナー HTML 使ってるんですけれども置いといて、実際に要素が追加されると、追加した後にエレメントクエリーズアップデートっていうのを呼ぶと、さっきのよいしょ、追加された段階でこういうのが適用されるようになるというものがありまして、実際にこれってどうやってやってるのっていう話なんですけど、ページが読み込まれた時にそのページで使ってる CSS をまず解析して、でその対象ごとにその対象の幅を計測するための要素を突っ込みます。その時点でちょっと嫌なことするんですけど、その後に計測する要素の幅が変化した時にその計測する要素の計測されている要素ですかの、マックスウィズ属性というのを勝手に作ってそこに値を書き込んできます。するとさっきの属性セレクターが使えるようになるんですね。ここに書いてある、クラス1、クラスウィジット1のマックスウィズに300ピクセルスペース開けて350ピクセルみたいな感じで勝手に値を付与してくれる。そうすると自分が書いたセレクターが有効になるっていう感じなんですね。なるほど。ここで気をつけなくちゃいけないのが、実際に公式サイトにも書いてあるんですけど、イメージ要素では動かないっぽい、多分読み込みの問題とかがあるのでイメージ要素で動かないので、そういう時はなんかラップする要素をリブとかで囲ってもらって、そいつを起点としたセレクターを書く必要がある。で CSS 自体はバリッドだって言ってるんですけど、これは使用書に別にないので、そこをどう思うかは自己判断です。かつ、さっきのマックスイズとか属性セレクターで書いた要素がもしポジションスタティック、特にポジションレラティブとかアブソリュートとか書いていない要素の時はポジションレラティブって勝手に変更してくるので、そこもまた注意しなくちゃいけない。
っていうのと、異なるドメインから読んでる CSS がある場合は、セキュリティエラーとかが出る可能性があるので、使えない可能性がある。で、ドムとかが更新された時とか追加された時にまた更新するメソッドを呼ぶ必要があったりとか、いろいろと問題がありそうだなというところです。で、おしまいの方なんですけど、使うかって言われると僕はあんまり利用シーンが思いつかないので、僕は多分使わないです。ここまで紹介しておいて僕は使わないです。大体メディアクエリーズでやりたいことができているっていうのがあります。ただメディアクエリーズみたいにビューポートが基準になってしまう、普通はそれになってしまうんですけど、実際にこのエレメントクエリーズみたいなものが使えるようになると、そのモジュールにその振る舞いをそのモジュール内でその振る舞いを固めておけるので、ウィンドウの幅とかを基準にしなくてもよくなるし、そのモジュール突っ込めばどういう振る舞いするのかっていうのがぱっと見分かるので、モジュール思考としてはいいのかなっていうところもあります。あと、実際にちゃんと全部の JS を読んだわけじゃないんですけど、この CSS エレメントクエリーズのライブラリがやっている、幅を計測する実装が結構面白い実装をしていて、大体のやつってセットインターバルとかでずっと幅を測り続けるんですけど、これがそういうことをしてなくて、ちゃんと幅が変わった時に取れるうまい実装をしているので、そこら辺はなんか自分で作る時に参考になるのかなと思いました。で、こういう独自実装とかポリフィルを使う上で大体ハマることが多いですね。要素を追加したら動かなかったとか、AJAX で取ってきたコンテンツがうまくいかないとか、いろいろあるので、そういう時は一回中見てみるとか、自分でお試ししてみるとかしないと、大体痛い目が出るので、こういったものを使う時はご注意ください。大体ドキュメントとかを見るとすげえ使えるよみたいなこと書いてあるんですけど、そういうのは気をつけた方がいい。あと I7 とかは叩かれたくない、です。